はい、第3弾、第3弾、前回はね、これを紹介したので。そうですね、はい、次はグラサンいっちゃいますか。グラサンいっちゃいますか。気をつけろ。あ、このグラサンを買ったのはね、僕、知人とグアムに行く予定がありまして、そこでね、ちょっとね、やっぱサングラスないと厳しいかなっていうことで、この機会にちょっと買ってきてもらっちゃいました。なるほど。お、お、お、スロックステインハード、ハード TS 変更対応メガネ、サングラス対応メガネ、対応メガネ、まあ、サングラスだからね。うん、どっちが似合うかバトルさせてよ。お、これちゃんとついてるの。本当だ、アデサングラスです。サングラス付属品がクロス。あ、クロスついてんだ、いいね。あと説明書、あとこれなんだろう、メーカーのあれかな、あ、コマーシャル。あ、でも結構いろんな種類あんだな、これ見てるとね。TS シリーズ、あとは入れ物、ケースもちゃんとついてるっていう。ケース、はい。おお、誰ですか。ちょっとね、僕 Amazon プライムでね、うん、見たよ、その顔バリーシールさんですか。バリーシールか。アメリカをはめた男、あの裏で FBI と動いてたんですよバリーシールさん、バリーシールさんでしたねトム・クルーズ、トム・クルーズさんですか。でもね、確かにね、眩しくはない、この照明見てても眩しくはない。それ女の子つけてたら可愛いんじゃない。なんかこういう感じのは確かにね、ちょっと外国人女性だったらめっちゃ綺麗かもしれないね。僕もいいですか君ね、うん、大体この感じよ、もうトニーだ。ちょっとやっぱもうちょっとヒゲをね、リッチなヒゲにしてくれたら最高だったかもしれない。剃り忘れただけなんだこれいいね。うん、これね、値段がね、うん、495円、2000円、さっきの2000円か、1000円のサングラスがあるんだけど、ちょっと比較してみる。これ、うん、軽いね、これあれだ、ミッションインポッシブル2のイーサン・ハントさんですか。あれだよね、トム・クルーズだよねイーサンって確かグラサンかけるとトム・クルーズになるの。だいぶここがいいと思う。うん、そこの質はね、なんかだいぶいいと思う。ここいいよね、多分、うん、ここがいいと思います。この辺とかも痛くない。痛くないですよね。あ、いいじゃん。まあ、あまりメガネつけるの嫌なんですけど、仕事中とかのブルーカットライトメガネつけてたんですけど、はい、すげえ邪魔くさくなって。これならまあ仕事中でも、仕事中はかけないけどまあそのグアム行った時とかね、うん、車乗りながらとかは全然ありかなっていう感じはしますね。それなんだっけ、ティアドロップ型だっけ。だからさ、うん、広くていいじゃん。うん、そうだね、視界が全部埋まるというか。そうそうそう。じゃあケースに入れてしまっちゃおうか。入れやすいですか、ケースには。結構パンパンだね。パキッとしそうで怖いね。ジャストフィット感がちょっとある。洒落たケースだけどちょっと怖いぞと。うん、なるほど。はい、というわけですね、こちらの商品もですね、アリエクスプレスのリンクを下に貼っておきますので、気になった方はぜひご購入してみてください。次の商品いきましょう。